HTB 公式 YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。 HTB アナウンサーの土屋まりです。私が話すことを分かる方もいらっしゃるでしょう。そう、熱烈中華食堂日高屋を今日は私が語っていく。道内の方はね、日高屋を知らない方が多いんですね。それもそのはず、道内に日高屋はございません。主に関東圏に店舗を構えている埼玉県民であった私が語っていく、そういう内容でございます。とにかく安い、シンプル。今日私お洋服日高屋カラーでやってますけれども、これ白と黒ね。何を思いますか？そう、シンプル。第1位は助かる。どの時間帯でもこうお腹を空いている人を受け入れる。コロナ前ですけれどもね、夜遅くまで営業しているんですね。終電を逃したらまず日高屋、終電を逃したら日高屋で、なぜ皆さん日高屋を選ぶかと、何より日高屋は治安がいいんですね。利用されてる方もいい方で、いろんな色のね看板がある中、白黒の日高屋すぐ見つかる。やってるじゃん、わ、もう電車ないけどとりあえず日高屋行こう。日高屋でとりあえず落ち着くんですね。食べられるっていうのは涙が出るんじゃないかな。もう意気込みはいかがですか？いや、もうね、光栄です。たくさんお世話になった日高屋を、道内にないんですよ。だって取り寄せていただいたってことですもんね。非常に楽しみです。もうワクワクしてます。今道内で日高屋食べたの多分私初めてじゃないですか。多分、いやー、ちょっとすっごい楽しみです。我々もかなりこれ準備を重ねてまいりまして、はい、なかなかやっぱりその連絡系統がうまくいかなかったりですとか、はい、あったんですけれども、はい、まあ、いよいよ、はい、まあ、できると。ちょっと泣きそうじゃないですか。もう泣きそうですね。じゃあまず座っていただきまして、はい、雰囲気の良さがね、この文字からも出てると思うんです。と、はい、あれ、これって、はい、見えますかね。あ、見えます、はい、はいはい。で、今回ちょっと、まあ、リモート食リポという感じでやっていただくように、ちょっと本当に頑張って準備いたしました。リモートで食リポ？はい。ちょっとじゃあリモートで？私の元にないんですか？一応目の前にあるということで、はい、やってるんで、画面で今見えてます？見えてますけど、はいはいはい、手元にないとやっぱ口の中入れないともうわかんないじゃないけど、きつい。ニュースタイルな食リポっていうことで。理解してないけど、左手で取って、はい、はい、あれ、あれ右ちょっと見えないですよね、今ちょっと見えないです。もうちょっと顔を上げる気持ちで向こうの人ちょっとこう、あ、それ誰に言ってるんですか？はい、いただきまーす、はい、あー、この味懐かしい。醤油のね、ホッとするのよ。このもうみんなが落ち着く味、醤油で、麺がね、そこまで太くなくてね、すすりやすいんですよ。チャーシューも一緒に、ね、そっちじゃなくてね、奥の厚み、もうちょっと離して、あ、いいですね、厚み分かりますか皆さん？パク、豚肉のね、甘い脂を感じられてね、美味しいんですよね。スープもね、レンゲでね、この色も注目ですよ。醤油のね、味、風味しっかり感じられる。じゃあ飲もう。ズズズズ。じゃあ続いてチャーハン。大きい中華鍋でもうこうやってすごい振って、はい、ちょっと画面中央ですね、もうちょっと左です。はい、パラパラ感もお伝えしたいので、ちょっとじゃあもういただきます。本当にこのチャーハンは他のものとも
食べた時のバランスも考えているシンプルな味付け。バクバクいきましょうか。チャーハン、もう学生時代思い出してガンガンもう全部なくなっちゃうぐらい、さあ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 、部活動を終えた学生の、あー私ちょっと食べ方汚くてごめんなさい。私もっともっともっと完食できる、もっと完食できる、これは本当にね完食できるから、あーおいしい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 、ちょっとじゃあこれぐらい残しときましょうか。レバニラいっちゃおう。もやしとニラとレバーが、でお腹空いてるんで私今一押し終わり、もうこのためにご飯少なめにしてるから、かき込みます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 。チャーハンの器に乗っちゃってますよ、ニラ。私大丈夫かな。ニラの量見せましょうか。はい、これだけのニラ入っちゃってます。はい、かき込もう、パクパクいっちゃう。もやしのシャキシャキがたまらない、もう止まらない止まらない。そろそろもう餃子行かないと、やっぱりもう日高屋の看板メニューですよ。安い、この餃子ね、ちょっとね縦に細長いのも食べやすい形だなって思います。このね日高屋ちょっとラーメン乗ってますね、すいません、私がラーメン落としちゃったんだな、ここに。まあまあ、はい、また脳の信号がね手に言ってないのかな。美味しいんですよ、皮も中のお肉もこのタレもね。完食します。ハモズって全部あー美味しかった、あー完食。ということで私の好きなメニューを今回完食いたしました。メニューの説明がね後になって申し訳ないんですけれどもね、ぜひ皆さんまたちょっとコロナとか落ち着いてね、日高屋のある地域に行った際にはラ行茶セット召し上がってみてください。私が今一番ショックを受けています。食べられると思って、北海道は遠かった、津軽海峡距離の問題で北海道に上陸することはなかったんですけれども、本当に食べたい早く。今回たくさん日高屋の魅力を伝えてまいりました。錦鯉の長谷川雅紀さんも日高屋が大好き。外国商社も決まってて、ウジソワクワが通やるから日高屋、その長谷川雅紀さんも出ている錦鯉の特番が放映されます。ぜひぜひそちらの特番もお楽しみいただけたらと思います。皆さんもぜひ日高屋食べる機会がありましたら召し上がってみてください。 HTV 公式 YouTube でした。いいねと思ったらいいねボタンお願いいたします。チャンネル登録もお忘れなく。さようなら、日高屋です。